こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターフォースポケット始めていきましょう。枚数オーバーでもしてんのかな。あ、これ枚数が受け取れなかった可能性が高くなってるな。電動はですね、こちら。さあ、どうでしょう。2回戦までか。1回戦敗退やったらそれが未来ですね。イベント開催中よ。もう過去券もほぼいっぱいですね今。フル成長ですよね。65はフルだったんだノードって。イベント開催中よ。ジオラムをつけてみましょう。レベルアップ。
ますよね。イベント開催中よ。さあ、続きましょう。刀アラビアン続きです。イベント開催中よ。イベント開催中よ。お、このはリストバ体重って何キロだったっけ？500キロかな。ここを考えながら調教していくっていうことですね。疲れをかつためないで。瞬発力いいな。 SS が大根ですね。500、いい感じだわ。さあ、レースあるかな。函館記念か。走らせてみましょう。武豊か安城。一番人気だわ。まあ当然ですね。当然一番人気。ただいまより投票受付を開始します。モナリチャンピオンとか、あと2番人気だったらリッチハウス、それからミスターアロマ、懐かしいな。モナピロブレイク、ミジロパーマー、成田ハヤブサだったよ。さあ、レースです。
査12頭の下船が完了しました。体制完了。熱が開いた。まずまずのスタートを切りました。果たして先頭に行くのは2番ウィマーズゴールドが先手を取ります。5番モナミチャンピオン、7番メジロパーマー、外から行こうというところ、そしてその後ろからアメリカンチキー、それから6番ライドオルケ、そして6番手に影丸、それからもう1頭11番カミノクレッセ、1番日本ピロブレイブビーチハウス、そしてその後ろから4番ミスターアロマック、これをマークするように9番カタナアラビアン、そして内からは8番成田ハヤブサ、もう一度先頭から行きます。ご覧のように一段すごい競馬になって、いよいよ直線カタナアラビアンがブラックをようやく追い込み体制、先頭カタオとアメリカンキティ、カタナアラビアンが先頭に立ちました。ナイボールケが2番手、先頭竹井豊とカタナアラビアン、恐れ入ったカタナアラビアン1着、なんとまあ強い、いやこれは強い。もう一レースやってみましょう。よく頑張ったわね。イベント開催中よ。調教してたんですね。これでいいかしら。イベント開催中よ。そうですね。イベント開催中よ。これでいいかしら。あと3週ぐらい休んでもらいましょう。さあ、気がつけば翌朝になってしまいました。続きです。日程見てみますかね。ここで、お、いいですね、ムーラン。さあ続きやっていきましょう。特別な会話ってなんだ。まずまずかしら。調子が落ちてる。イベント開催中よ。いいわね。大根。ダーレアラビアン3区ですからね、頑張らないと。イベント開催中よ。復習ですね。ケウタカ、非常に引き続き元気いっぱいね。また大根。嬉しそうね。調子はいいですね。今週はレースがあるわね。いい感じだわ。プラス4キロじゃないといけないってことになります。
火曜馬体重の体重は当然申し文句なしになりまして、ムーランドローシャーショーに挑みます。さあどうなるか、果たして一番人気よ。おっと、一番人気、ただいまより投票受付を開始します。プリオス、プリモロとかいるのにね。ムカダーマなんかね、印はどうだろう。おっと、二重丸三つ、プリオロが二重丸一つ取って奪ってますが、能力は近いってことですよね。これが型のアラビアン、ダレアラビアンですね。さあ見ていきましょう。マイル戦 1600m、 ドーシャン競馬場です。競馬の根幹距離といえるマイル戦、各馬のスピードとスタミナが問われます。スタートに出した、ジッとまずまずのスタートを切りました。典型的な逃げ馬はいません。思い切っていくのは何か、プリオロが先手を取ります。そしてその後ろから10番エアリーパーシレディがかわしていきました。それからもう一頭ボールドラシアン、まもなく第3コーナーに差し掛かります。その外からはダンクーズ・デソガール、そして6番手にセクター・プロテクター、内を通ってサイクスボム、型のアラビアンはこの辺りこれから約 650m のゴルスストレートに差し掛かります。内を通りまして1番ムカダーマ、差が開いてリチュース、前の方はまだ横一線であります。先頭は依然としてプリオロ、これを追って9番シレディであります。そして外からはエアリバ、さあこの間は大きな力を見せつけることができるのか。先頭行くのは6番プリオロ、プリオロが抜け出した。間から9番シレディ、何か突っ込んでくる2番バタノアラビアンか。先頭マッセとプリオロ、頑張る頑張るプリオロ、1番内プリオロが頑張っている、頑張っている、マッセとプリオロ、外からセクタープロテクター、1番内プリオロが粘っている、そのままいったバタノアラビアン、プリオロ先頭、プリオロが落ちました。セクタープロテクターは2着3着にバタノアラビアン、ちょっと後ろに落としすぎたか。よく頑張ったわね。いいつなぎはなかった。1着6番、2着、2週間秋競馬ですよね。巻き返しましょう。レースを終えた馬が戻ってきたわ。気合い十分ね。何か用？これでいいかしら。クエスト達成よ。あ、よく止まりますね。スターホースポケット、クエスト達成よ。イベント開催中よ。おめくじを引きましょう。今さらっていう感じですね。ラッキー話。物も行いました。クエスト達成よ。イベント開催中よ。はい、というわけでまだ G1 戦はならずですね、函館記念は取りました。
距離適正がどうかっていうところですよね。中距離って書いてますが、まだ距離適正が見えません。道割ると勝負根性も気になりますよね。この馬の全容はまだつかめずといったところでありますが、次はからは秋競馬、巻き返しに期待した ところであります。ぜひ応援よろしくお願いいたします。よし競馬チャンネル登録高評価お願いいたします。ブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載しますのでよろしくお願いいたします。またこの動画最後の20秒関連動画、動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたらそれら動画見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。